歌い始めました。この曲は昨年のイルマ東京祭でも演奏させていただきましたラッドウィンプスのジェンジェンジェンセです。このイルマ基地での演奏がご好評いただき、もう動画投稿サイトでたくさん再生していただきました。本当にありがとうございます。今回は2016年にライブレイクをしたこのジェンジェンジェンセと、2017年に現在大ヒット中のアニメ獣フレンズのオープニングテーマからようこそジャパニパークへを2曲続けてお届けいたします。ようこそジャパニパークへもこの曲とはちょっと雰囲気が違いますが、とっても楽しくてノリノリの1曲なんです。それでは最長テンション上げ上げでよろしくお願いします。
か。お客さんぎっしりですよ。さっさと行くぜ。私たちのセリフキャラクターに似ていましたでしょうか。ありがとうございます。私たちもこのセリフ研究するためにですね、アニメを全話しっかり見まして、すっかり獣フレンズの仲間入りをしてしまいました。本日は全然前者と入間航空祭特別バージョンのようこそジャパリパークへを2曲続けてお楽しみいただきました。